ルガス将軍まで退却しているとは実に厳しい状況ですね。こんなところで死ぬわけにもいきません。はてどうしたものか。炎竜兵団のナンバー2はなぜではないぞ。そうでした。このことをエグベルト様に報告しに行くべきでしょう。モーガン様？おいお前、私が下がるまでお前はこの状況では。なーに奥の手は打ってあります。気にせずに戦いなさい。だったらなぜモーガン様はお逃げになられるのですか？うるさいぞ。私は逃げるのではありません。あくまでも報告に向かうだけです。そんなことよりもさっさと戦ってきなさい。そんな。かの者の傷を癒したまえ。